さん、臼沢あさみさん、淵上泰史さん、三浦貴大さん、そして、本日商業映画監督デビューをいたしました奥田洋介監督です。今日はあの皆さん、足を運んでいただきどうもありがとうございます。楽しかったでしょうか。ありがとうございます。この映画もですね、あのロッテルダム映画祭でタイガーアワードで正式ノミネートされたりですとか、もう世界中をにぎわしておりまして、あのどうでした映画祭。ロッテルダムは、まあ、楽しかったけど、やっぱり日本が一番だよね。ロッテルダムの人ってあの上映中にトイレとか立つし、通して見てほしいから、やっぱり日本一番落ち着きます。みんな大好き。こういう若い監督さんと今回ご一緒してみていかがでしたか。なんかあまり若さというか貫禄あるんで、なんかそういうね力強さみたいなのが、はい、初めて自分よりも若い監督とご一緒させていただいたんですけど、はい、監督の本当に熱にみんな押されて撮影は進んでいきましたね。大森さんにとっても結構こういうあの、まあ、切れる役と申しましょうか、チンピラ役と申しましょうか、こういう役どころっていうのは結構初めてに近いのかなと思ったんですけれども。もう初めてでもないんですけど、楽しかったですね。僕もいい年こいてああいう風に暴れれるっていうのは、はい、ある種のこう快感みたいなのもちょっとあるんで、三浦君と、はい、喧嘩しましたね。喧嘩しましたね。そうですよね。ボコボコでした ね。現場での大森奈央さんっていうのはどんな方でした。もうセクシーナンバーワンですね。一人だけなんか赤チェックで連絡も来ませんでした。そうね、みんな LINE をやってるらしいんですよ。そしてね、僕だけあのいやいや、まあその、まあ、全然僕知らないで来て、みんな黒で決めてて、あいたたたたと思ったんですけど、一人監督みたいになってますね。なんか大先輩に囲まれての現場ということで、はい、楽しくて、まあ、僕は ほぼ三井さんと、そうですね、臼沢さんとなんですけど、うん、三井さんに本当助けられて、まあ、現場ではすごいあの優しい言葉かけていただいて素敵だなと思ってました。はい。いえいえ、あの三井さん素敵だなっていうことです。今日はあのありがとうございました。なかなか僕も思い入れがある作品なんで、この映画がヒットするとまた奥田君と僕とで何かがやれそうな予感があるので、皆さん宣伝の方も一つよろしくお願いします。なんていうか、自分の監督脚本で自分の世界をこんなにたくさんの人たちが共感してくれたるっていうのが純粋に嬉しい、うん、だから本当に皆さん感謝します。愛してますみんな。ありがとう。あれ